かしどういうことだ。こいつら声も上がらない。まさかこいつら。なるほど、操り人形、悪しき夢を憑依させたか。道理で動きに精細もない。この方の連中も危ないと見るべきか。急ぐべきだな。なんだと？つもりではめられたのはこちらの方か。悲鳴、この方向は学校の方か。こいつらやっぱり足止めなわけだ。仕方ない。小太郎、今行くからな。あれ？今の…なんだろう？どうしてこんなところに？あそこで私が迷わなかったら、コロは助けられたかもしれない。コロ、校庭の楽しくやってんな。こっちは展示の片付けだってのに。ああ、そう思われ。
おい、いないのか？あれ？嫌がらね？どうしたんだあいつ。逃げたんじゃないだろうな。え、お前。直樹くん？俺、ずっと謝らなきゃって。でも、ダメなのか？許してくれんなら、俺、なだってするよ。こいつらは。悲しみと悪意だけ伝わってくる。実体じゃないよ、ただの影。分かってるな、セウタン。はい、この影からは禍々しい気配を感じます。なればそれを払うは私の使命。月子たちを頼む。分かった。今文子女子が道を開いてる。しんがりを頼むぞ小太郎。はいよ。月子、姉ちゃん、おっさんと一緒に行くんだ。うん、こう無理しないでね、お願いよ。分かってるさ。さ、早く。月子お姉ちゃん、こっち。気をつけて、また後でね。やれやれ。気を抜かないでください。来ます。来たな。派手に行きますよっと。いっちゃ上がり。
まだです、光太郎さん。なに？実は不死身なのか。そんなはずはありません。おそらくあれは人々の後悔や恐怖が形をとった悪しき夢でしょう。悪しき夢は簡単には滅びません。ですが総体としての霊力には限りがありますから。ぶん殴ってればいずれ KO ってことだな。よっしゃ、覚悟しやがれ悪党。いえ、あの、そんな単純なことでは。どうだ、お前が参ったって言うまで殴るのをやめねえから、そう思え。そうだ、あの人はバカなんだ。そしてそれを援護できるのは私だけ。しっかりしなくちゃ。やった！サンキュな。お礼などいりません。当然の援護をしているまでです。何言ってんだよ、世話になったら礼を言うのは当然だろ。私たちがおせっかいを焼く必要はなさそうですね。あの子は立派な戦士ですみたいだな。ますます師匠そっくりだ。それはもしかして別の女性ですか？不潔です。たんまたんま、その話はこいつを倒してからゆっくり。お兄ちゃんはまだまだ修行が足りないのね。ね、猫さん。にゃん。悪しき夢たちよ、泣くのは構わないけど思い込みにとらわれちゃねえです。世界は優しいのよ。7種の目、僕と同じ共感能力者か。せっかく現出した人間を
パワーも消されては採算が取れないな。だがちょうどいい。あの力を逆用すれば阿波の陣の完成は予定より早くなる。この程度で死ぬなら役には立つまい。私は大丈夫。みんな心配しないでね。消えた。メイちゃんも音量も。周囲から悪しき夢の気配が消えていきます。これは畜生、狙いはメイちゃんだったのか。あ、どこ行くんですか、コウタロウさん。決まってるだろう。おっさんたちと合流してメイちゃんを探すんだ。はい。お目覚めかな。やっぱりあなただったのね。感づかれていたか。さすがは同族ということかな。同族？普段は現実で隠してたけどね。エンパシスト同士ではこの程度の隠し事は意味がないだろう。そう、あなたもラボにいたのね。ああ、まあ世代が違うから君の結晶と違って僕のは飾り、お守りみたいなものだけどね。僕は光太郎さんのゲートを管理してあそこへ戻り、リフトラシールを手に入れてね。もう誰にも廃棄実験体とは言わせない。およしなさい、光太郎お兄ちゃんは誰の自由にもならないわ。